高津監督、猛抗議。ヤクルトは、1点を追う7回に中日三好のプレーをめぐって高津監督が猛抗議したが、二度打ちは認められなかった。0対1で迎えた7回だ。先頭で三好を打席に迎えると、一塁オスナが打球処理にもたつき、内野安打が記録された。だが、このプレーに高津監督が、二度打ちではないかと抗議。すぐに審判団が集まり、協議が行われた。その後、ベンチから出てきた高津監督とも話をし、責任審判の秋村審判は、場内アナウンスで、高津監督から、バットに二度当たったのではないかという抗議がありましたが、確認が取れないため、インプレー。ノーアウトランナー一塁で再開しますと説明した。